としたのついてくるな。で待ってほしい。ここについてくるのとか初めてなんだけど。そっか。こっち東玄とよく行ったな。どうしたの？おいで。おいでって言ってたっていいのかわかんないけど。遠くはないか。おいで。